夜空が好きだ。どこまでも暗く冷たいけど、空気が一番澄んでいるから。昔から夜空を見上げるのが好きだった。学校での集団生活に嫌気がさしていたし、家にいても両親に心配されてばかり。それが嫌で、いつしか夜空を眺めるようになった。一人で夜空を見ていると心が落ち着く。自分の他にもこの夜空を眺めている人がいるのかなと、なんとなく一人じゃないように感じたんだ。そんな僕にも少しの間寄り添っていたいと思える人がいた。今夜は流星群、夜空を見上げ思い出す君と過ごした特別な日々を。明るい君はよく喋っていたね。君がなぜここに来ているのと聞いてきたとき、星が好きで夜空を見に来るのが好きなんだと話した。僕も一人なんだと静かに話したら、一緒だねと君は少し寂しそうに微笑んだ。その表情を見て君を笑顔にしたいと思った。それから空き地に通うようになっていたんだ。そして会うたびに君の頭を撫でていたよね。今思えば少し慣れ慣れしすぎたかもしれない。君は嫌じゃなかったのかな。今でも思い出せるのは君の笑顔と撫でた時に伝わる温かい感覚。それだけでよかったんだと今は思う。君の隣は心地よくて優しくてとても幸せだったから。流星群の日、二人で流れ星を見たね。そして僕はまた君と夜空を見上げたいと願った。何を願ったのかと聞いても、君は秘密って答えてくれなかった。僕が話したら教えてくれると言ったけど、お互い内緒にしたよね。それからいつものように夜空を眺めた。そして突然君を抱きしめて、初めて僕から言葉をこぼした。ごめんねって一言。その声は少し震えてたけど、君に少しでも伝わったかな。僕にとって君との時間はかけがえのないものであったこと。そしてこれがお別れの合図だったということに。その日を最後に僕は引っ越してしまった。親の仕事の都合だったけど、君には言えなかった。あの寂しそうな表情を見たくなくて逃げてしまったんだ。あの静かな幸せな時間はもう二度と訪れないのに。あの日から何年も経って僕は社会人になった。集団生活にも慣れ、ようやく周りとうまく過ごせるようになったんだ。あの空き地にはビルが建ったと風の噂で聞いた。それでも僕はあの場所から夜空を見上げている。夜空が好きだから、君もきっとあの場所で同じ空を眺めている気がするから。ねえ、君はあの時どんな気持ちだった？それは今でもわからない。僕は今寂しい。あの時の願いが叶わないままだから。君と見た時ほど夜空が綺麗に見えないんだ。もし今度こそ思いが叶うのなら、君に会いたい、好きだと伝えたいんだ。夜空に願う。どうか
もう一度、君に会えますように。